テロの2回目地獄ですの話しますね。聖火の話は、また特別に授業をしようかなと思っていて、今日は1時間ほど地獄ですの話をします。一生としては、一般的にですね、何か未知の変数を求めるのが、方程式なんですけども、
れの図形的な意味を考えていきましょう。
こうでしたね。しかしこんなふうに、もともと微分っていうのはその曲線があったら各点でのこう平均変化率の h を0で近づけた時の平均変化率の表現としての接線の傾きがあるわけですけども、逆に、傾きがバーッとこの平面上に与えられていて、どこかを出発した時にその微分方程式を解くというのは、その各点で値の3倍がその接点から接線の傾きになっているようなものを解くのが求められますかというような、非常にまあ解析学らしいそういう問題です。また今この3倍のやつを例にして言ったからこうですね。5倍ならこうマイナス 0.2 倍なので、マイナスでもいいんですよ。マイナス2倍だったら1でのかなりマイナスのかなり減りますので、ね、そういうことになりますけども、そういうことになります。でこれが実際に解ける、実際に式で解ける場合があって、それが変数分離法なんですけども、指数的増大が増大、負の場合は消滅になるんですけども、を表す、マルタスの方法、これは非常に一番基本的な方程式です。でこれはもともとはね、人工学こういうところです。ある時刻、ある生物種の、別に生物種、どうも植物でも、微生物でも、シアノバクテリアでも何でもいいんですけども。基本的に一群れってなんか全部同じ個体って思うのはそうなんです。全部地下系でつながっててですね、タケノコ、春になると春先にタケノコ出てきますけど、全部つながってるんですよね、その一体のね、群れはね。で一斉に花咲いてるバーッとするんですけども、80年代ぐらい、1回ぐらいね、だからどれが1個っていうのも難しいんですけど、普通は1個、2匹のやつ1個、1匹のぐらいな、なんでだろうね、1個体、まあ学びや。で、LTだとする、そういうなんか一年で枯れてっていうのと、何十年も同じ個体がいて、最後にバッとです咲いて、ダーッと種を湧いて、またそれとも種から出たやつが100年ぐらい続くと、1年後に1回回すの、
環境に応じてね、進化するんですよね。その、もともとやっぱりね、なんか変な微生物だったはずで、もうそいつは生き残ってないかもしれない。それがいろいろ分解して、進化してってなって、環境に応じて変わっていくんです。まあそうなんだけども、そういったことも大体、まずそのすごくシンプルな例で、示唆できるって話を、4回目か5回目ぐらいの話にしようと思ってるんですけども、それ自身のイントロなんですけど、もう少しその、実際には15回ぐらいお送りするから、もう少し真面目に制御理論の話を、片山先生の方を使ってやろうと思ってるんですけど、それはまあ正規の大学の授業で、4年生の授業ですね。大学今ね、むしろもっと難しいことをやるっていうのかもしれないんだけども、ハイブリッドな構成だと、あんまりその専門的にやりすぎると、他の人は分かんないので、でむしろ高校の数学から始めた方がいいんじゃないかと、いろいろ思っております。うん、まあでも、まあ、とりあえず、最初の5回ぐらい YouTube に上げるこの動画は、基本的にはイントロダクションみたいなものなので、いろいろすっ飛ばしたりしています。それで最初のこの、前の2時間のやつと、今日1時間と、もう1時間ぐらいは、高校生向けのやつのロングバージョンみたいですので、それをさらに2時間ぐらい縮めて話そうと思ってるんですけど、対面でやるので、実際の出張講義は。そのために、一応こう、プロトタイプとして残してるっていうのを、ロングバージョン2時間、2倍ぐらい、4時間か5時間ぐらいを、取ってロングバージョンとして残して実際の対面の出張講義では1時間から2時間ぐらいしか出ていますでこれですね何やってるかというと一応簡単なモデリングです度体数がある時代でデルタ P だけ簡単に時間がかかった時にそうすると N のデルタ P5 っていうのは今いるやつに加えてこいつから B の割合で増えるで D の割合で死ぬ
まあ本当は誤差があるんですけども、それは2乗よりも小さい、まあ、この記号ね、高校生にはあまりこれは刺さらないでしょうかね。説明しなきゃいけないから、積分もね、どうしようかな、ちょっと定義するかなって今思ってるんですけど、まあまだ高校が今度まで1ヶ月以上あるので、ね、どうするか考えます。ちょっとこの一連のイントロでは、さすがに積分の定義までありません。まあしかし、こう、無限に小さいものを無限に集めると有限のことになることがあって、もちろんその無限に小さいものを有限と集めてもゼロですね。逆に無限に小さいものだって無限と集めると、有限になることもあるし、もちろん発散したこともあるし、すごい集めるけどやっぱりゼロってこともあるんですけども、とにかく有限になることがあって、それをえいやっとやってしまうのが積分だということぐらいは口走ろうかなと思ってるんですけど、かえって口走らない方がいいかなと思ったり、まあいいや。それで、まあ、大学院生ってはね、ハイブリッド講義ではまあ口走ります、もういいって感じだから、それはそれとして、高校生はね、あんまりこう、いろいろね、そのあんまりね、分かんないことをやられると、かえって嫌いになっちゃう人がいて、その後伸びない、就職した後にね、むしろそういう、ある種の理系の学問に全然触れたことない人が、なんか、さまざまメーカーの、そういう、研究所みたいなところに配属されると、変にこう、高校大学の理系科目で痛めつけられた人よりぐんぐん伸びたりする、あまり苦手意識じゃないせいだと思うんですけど、あ、面白いやと思ってガンガン勉強してですね、すごいできる人になったりすることがあるんですね。むしろそのあんまり初学のうちに難しいことをガンガン言われて、もう嫌い、こんなの見たくないってなっちゃわない方がいいということが現実にはありますね。ただこの攻撃する立場になるとね、やっぱり、ね、あんまりいい加減な話したくないですよ、本当は。ただ、その、といって、ひたすらこう、ビニギリ最後をうがって、正しいことだけを喋ろうとすると、やっぱり難しいし、聞いてる人が嫌になって、もうこんなの、題目聞いただけでなんかもう、関係ない、俺は関係ない、知らない、やりたくないってなっちゃうと、その後の人生で、本当は大事なことだったのに、見た瞬間嫌いになっちゃうとですね、変な人が、増えていく原因なので、ね、簡単な計算すれば正確に分かることを一切やらないで、思い込みとなんか気持ちだけで大声で喋ってる人って、もう政治なんかやる人だと思う、まあ、大臣クラスの人もいますからね、自分の思い込みをなんか大声で喋って、大声で喋れば嘘も事実になるって思ってるのかもしれないけど、それはやっぱりなんで、大声で喋っても嘘はそうです。まあまあこうなると。で、これをちょっと移行しまして、でこれデルタ T で割れます。デルタ T が0、この表現は
はまだ習ってないんだと思うんですけど、なんとなく感じで話していこうかなと思います。極限の定義からきちんと始めてですね、連続関数と微分可能とやりだすとですね、それはもう大学の、微積分1とかの講義になっちゃいますので、それはですね、ちゃんとやるんだらやっぱり10回とか講義しないとわからないことなので、やらないならやらないでもなんか感じだけで済ましたいですね。でそういうことが成り立つんだよみたいなことを思って入試に合格して、大学1年になるとちゃんとやってくれる、その各自が行った大学の、微分積分学とかの先生に習ってくれればいいと思ってます。おとろと専門家ってこういうちょっといい加減な話ってするの嫌なんですね。僕も本当は内心嫌な部分あるんだけど、ただレギュラーコースとはちょっと違うことをやるのをこの特に10年ぐらい思ってて、5年ぐらい前から現実に思ってきたことを形にし始めて YouTube にも残してるんですけど、毎年ちょっとずつ変えて、変数分離法で具体
的に色操作だけでは解けないんだけど、解があるかないか、曲線曲線は存在するよってことだけが証明できるから、そういうことは大学に入ってからちょっとプロっぽい話としてあるんですけれども、高校生にでも分かるような話としては、まあ、この具体的に積分操作で解が解けちゃうよっていう、微分としては積分するっていう先生いっぱいいますけど、それはこういう面なんですけどね。あのうん、だから積分どうしようかなっていうのは、それはそうだ、積分を本当にね、あのリーマン積分だとかベック積分だとかの定義を本気でやっちゃうと、それは高校生についてこないと思うんですよね。だから、うん、高校ではね、あの微分の逆転算として積分を定義して、でその単元の終わり頃に区分級積分といっても等分割だけなんですよね。その微分の逆として積分が求まる場合に、その積分の意味付けとして等分割した、その分割の幅を最小にしていた時の、面積がの近似値の面積に収束するようになって積分を可能になると一応やるんですけど、そこまで話すかどうかを今迷いながら、こういうノートを作り、 YouTube を録画をしています。あの、うん、どうしようかな。配る資料には一応書いたんですけどね、区分級積分まで書かなかったな。今年のやつは作るかな。で、まあ DL、ドル R マイナスね。で、これ T をこっちへ、ちょっとこうあんまりこういうことをするなって言われると思うんですけど、分かりやすいので DL ドル R N D T、まあこれ分母を払ったみたいな。これで微分の意味なんで。こんなことしていいか。でもね、微分、全微分の意味で言うと、これが全微分なんですね、本当に。その説明も前回ありましたね。だから、本当は別に、だからってことはない。だから、1次元しかやらないので、全微分と、微分係数とは、あんまり区別しなくてもいいっていう、1次元の特殊事情があるんですね。2次元以上ね、多変数の実関数の形になりますと、変微分係数と全微分は別のもので、一応これされてるんですよね。で、これ積分します。N0 から NP までの、N 分の1の2次元。L で割ってね。で、これが、0から P までの、R、でこれ資料には書くんですけど、ログの N になるんですね。N 分の1はログの N になります。絶対知ってますけど。で、こう、まあ、定積分になるとこうなりますね。あ、そう。積分法則を書いておいて、これ N0 は正なので、そうですね。まあ、0も分からない。
死亡するのが多いと死数少年です。あれよく言ってるのはバイパスの法則ってやつですね。大根、まあ、さっきの絵と言ったら同じ名詞でとこの辺から何かあるかの名詞とするとこれ指数関数で N かけば L みたいな、ただ N を使う習慣があるみたいな人口が何だろうね、それ多分最初のお前さすのものが N なんですよね。なんで N を知りません、間違わないとそうじゃないんですけど、はい、あらかじめ、ね、小さいところに出発してもいずれ大きいところから出発すると、とにかく T が R が正のときは T が無限大とすると NT も無限大で、あれが負のときは逆に、あれが負のときは、このように、実質的に死滅しちゃうんですね。まあ、実際にはもうすぐゼロになっちゃいます。あれが負のときは、T が無限大のとき、この T はゼロに。どんな最初どんな形されてもいずれこなす、それがこの指数関数の形です。ね、あの指数関数については配った資料にも書いてありますので、見てみてください。自分の中ちょっとやったらかな、これだけだとね、あの微分の逆円なら積分だっていうだけでできるんですけど、次元だけだとその微分の逆円なら積分だという結構抽象化していって無限次元が深いんですけどね、あのそういうのすごい大好きな専門家の先生いらっしゃるので、やるそうなんだよね、やると中途半端にやると怒られそうだっていろいろあるんだけど、絶対連続とかなんかもうやる、あの高校生や、まあ、ハイブリッドな大学院の授業で絶対連続性がどうしようみたいな話したくないじゃないですか。これちょっと言うんですけど、あの、うん、じゃあどうするか迷ってるんですけど、いろんなレベルの首で何かをどうするかはいろんなレベルで迷ってるんですけども、まあ、ちゃんとやってくれる人いれば、でまあこう。時間が離散の時はですね、意味は明快ですね。実際にはその微妙ですけど、全然確かみたいな、その話はしませんけど、あの答えでね、最初なんか前表示みたいなやつが、例えば3倍でやったら3これは3つになるか、でこれが2つ、
同じような出方なんですよ。指数増大っていうのは、要するにこれをどんどん繰り返していくっていうね。あっという間に増えるって無限大に、まあ、時間も無限大にかかりますけど、有限時間できれば有限だけど、あっという間にものすごい数になります。うん、それはあの、例えば新聞紙、厚さ 0.1 ミリの新聞紙を100回折り曲げたら何メートルになりますかみたいなのを昔、それはね、電卓今の関数出てる、タンと100回叩けばいいんで、すぐできますけど、あっという間に発算して、昔はあの、あんまり性能の良くない古い電卓だと、あっという間にエラーになりますね。2の10乗が1000年でそれは大丈夫。20乗になるとどうなるかなっていう感じです。100乗まで全然いきません。で、指数表示してくれるやつだと、なんか E の何乗とかってきて、すごい数になります。もう単位、その、1乗100千万、億兆、経営界、上長、交換、正、大、高画質装備、内閣貸し切り、無料対策とか、そのいっぱい起点あるけど、それよりさらに吹っ飛んで、もう単位も何もないように、まあ、その無料対策の上も乗ったら単位もあるらしいんですけどね、あの昔の中国人、すごいですね、そんな単位を考えていた。でも、それも追いつかないから、あっという間にでかい数になります。だからさっきの今の単位、間違ってるかも。公害上場、公害、生とかあれで分からなくなるんですよね。高画質装備、内閣貸切はね、忘れないんですけど、なんかもう、内閣とか何ですかみたいな。高画質ってなんかこう、すごいでかい砂浜の砂の数だそうで、あ、装備ってなんですよね。内閣は何かと思いますよね。内閣って名前の人を見たことあるんですけど、不可思議だって、もう何か、なんか不思議な名前ですよね。誰が単位か。無料と対数を分けてやる本と、無料は無料、対数はその上みたいなことです。それはよくわかりません、ね。まあいいや、その、ただその、こういうふうに増えていくと、あっという間に、100回も繰り返すとあっという間に、とでも、まあ、こういうのね、その、細胞分裂ですね。発生。でウイルス、最近、ちょっとこう、で、マルチ症候群っていうのがあるんですね。まあ、ネズミ講みたいな。ネズミ講やってたんですか、あっという間に。最初の2つ。エミゴル2ぐらいまでの幹部の人たちしか儲からないです。やってみよう。それは人口も無限だ。環境も無限に収容力ないし、人口も無限になり得ないから、どっかで破綻するのに決まってるんですけど、まあ、だから、数理的にこう考えた結論は、マルチ症候とかネズミ講に参加したらダメということです。で、他にもいろいろあるんですけど、まあ、すごいあっという間に破綻するゲームしているんですけど、まあこれも、こういうのもですね、実際には無限に、ウイルスも無限に増えるわけじゃないし、細胞で僕らの細胞、何兆とか何十兆とかあるのか、そうかもしれないけど、でも無限には増えないですね。だから、環境、でこの環境収容力を象徴的に計としましょう。
環境収容力って言いますか、力じゃない、環境最大環境収容数みたいなんですけども、まあ、どうしましょう、まあ、症状的なものです。すなわち、N が K に近づくと、バルサス係数
形によってですね、非正規だからできないというわけでもないですし、けど、できるときは私なんかすごい頑張ってやると、例えば海外でもできる理科生とかいろいろあるけど、開脚線自身が存在するかどうかっていうのは、そういう調べた関数で式で書けるかどうかというのは、また別問題、もっと広いプロセスでやるんですね。それは歴史的なことみたいな話を大学生から習います。生命数理学です。線形というのが出てきたら一応注意してください。まず、微分方程式式化を変数と微分方程式Gracias.
的にはね、ブロー組織とか、ブロー組織とか、そういうのにも似たようなことになってるわけですけども。こう、CNN が、ここまで